皆さんどうもこんにちは、キャブジです。今一人暮らししてるんですけど、夜な夜なベランダからボーボーって聞こえてきて、めっちゃ怖いなとか思ってて、毎日その声が続くんで、ある夜意を決してベランダの声のある方を見てみたら、室外機の裏で鳩が震えながら子供を産んでました。以降鳩が苦手です。皆さんにも人生で気持ち悪い思いをしたことがあるでしょう。今回はゲーム史上最もキモい姿のトラウマ級の敵キャラをご紹介します。魔王マーラ様、新女神転生1から登場した悪魔。種族は魔王、いわゆる煩悩の化身であり、マラの語源となった悪魔である。あまりにもそのままなお姿が多くのプレイヤーを驚愕させたマーラ様。現在の戦車に乗った姿が定着し、ご立派なという形容詞が生まれたのは新女神転生2から。ソウルハッカーズでは女性キャラを優先して攻撃するという思考パターンになっています。まさにその姿はご立派な煩悩そのまま。天に向かってそびえ立つその姿は全プレイヤーを反問させました。戦闘でも精力的に暴れたり、ゲヘヘヘヘと笑ったり、もうやりたい放題。こんな大きなマラの姿のマーラ様、そちんのプレイヤーを煽るようなセリフを連発し、意気消沈する者すらいたという。デビルサマナーでは別の次元のライドを追い、封印を破ってこの世界まで来たマーラ様。 3D の姿を得てギンギンに膨張したマーラ様の、その外形も発言もいろいろな意味でギリギリ。今度は無限脇のお供を伴って祈祷からとっとこマラ太郎するという賢い戦法に切り替わり、オーガズムに入ったのか、時折白くてヌルヌル飛ぶたたり生唾を飛ばします。実はこの白濁液、万能属性な上、ライドにかかるとヘブン状態になるため割と痛い。今のご時世で登場させてしまうといろいろ問題になりそう。ブラッドボーン、ホウズキ。ブラッドボーンのキモイ的アンケートを実施したら確実に1位を持っていくんじゃないかと思われるブラッドボーンを代表するキモイ的。ホウズキは血まみれで分かりづらいですが、本作の登場人物人形と同じ服を着ていることで都市伝説的なものが広まった非常に気味の悪い敵でもあります。別名脳みそ女と呼ばれるこのキャラクターは、不釣り合いともいえる巨大な脳みそのような物体を露出させているという不気味なデザインですが、この脳みそに見える物体は死骸がより集まってできたものであり、そこから生えた無数の眼球も生々しくて非常に不気味。この敵自体はそれほど強くはないものの、発狂という状態に切り替わった途端に攻撃力が増幅し、一度の攻撃で体力の半分以上を軽々と削り取ってくるという凶悪さを発揮します。その見た目のインパクトの強さもあり、対処に失敗してやられてしまう人も少なくはない。頭脳死人はサイレンシリーズに登場する死人の一種。シリーズごとによって細かな設定が異なりますが、人間から変化し、体中から血を垂れ流し、緩慢な動きをするゾンビのような風貌であるという共通した特徴を持ちます。かろうじて人間らしい外見を保ってはいますが、一様に頭部がおぞましい形に変形しています。赤い水という物質を含んだ状態で人間が死亡した時に死人となり、その種類の一体である頭脳死人の顔の上半分はウミウシやナマコのような海洋生物が張り付いたかなり特徴的な姿をしています。羽、クモ、犬などの死人を統括する存在なのですが、ごく一部を除いて戦闘をそれほど得意としておらず、プレイヤーを見ると逃走を図る場合があり、この敵が倒れると近くにいる統括されていた敵も行動不能に陥ります。死人は全体的に知能は低いのですが、この頭脳死人に関しては人であった頃の記憶を持っている者もおり、言葉をわずかながら理解することもできるようです。サイレンの敵キャラは全てトラウマ級。数年前にプレイしてみましたが、いまだに夢にも出てきます。プレイする人は注意が必要。太田智恵とはみんなのトラウマ。ゲームサイレン2の登場人物。彼女は父親にもらった髪飾りを大事にしていますが、異変の最中で髪飾りをなくしてしまいます。異界に巻き込まれ、髪飾りを探している途中に指令に襲われ、アンテナで口刺しになり絶命。智恵闇人とは、元は智恵だった闇人。登場時点ですでにお図式になっており、考えなしに控室に向かったプレイヤーを恐怖のどん底に叩き落としました。闇人お図式とは、女の闇人が肉体を再構築したもの。体が退化した代わりに頭が肥大化し、鳥の足のような4本の足で犬のように動き回る姿は、まあ見慣れると少し可愛く見えるかもしれません。そんな恐ろしい友恵ですが、視界ジャックすると、都会ってどんなところなのかなと都会への憧れを漏らしていたりします。ちょっと可愛いかもしれんな。ペットとして飼うのもありかもしれん。それはないな。
バブルヘッドナース。バブルヘッドナースはコナミから発売されているゲーム作品サイレントヒルシリーズに登場する架空の怪物であり、ある種我々男どもに奇怪な性癖を植え付けたキャラクター。グラマラスな肉体にコスプレ衣装販売などで取り扱っているナース風の戦場的な衣装をまとった怪物。バブルヘッドナースはサイレントヒルの名所であるブルックヘイブン病院に現れます。ナースというだけあって看護師風の衣服をまとっていますが、その顔は大きく膨れ上がり、目や鼻の判別をつけるどころか表情さえ伺うこともできません。鉄パイプのほか、ナースらしく手術用のメスを振りますこのクリーチャーは、薬によって顔が崩壊してしまった患者と看護師のイメージが融合した存在として具現化されたとのことで、顔の広さがある一方で情欲をそそるような体つきをしていることも特徴。エロい。また映画版サイレントヒルにおいてもこのクリーチャーは登場しており、光に反応して襲いかかってくる、目が見えない、頭は良くないなどの設定のほか、エロいという映画独自の設定も追加されたそうです。実際映像で見てみると確かにエロい。目が見えないというのもポイント。なんだろう、不思議なムラムラが襲うな。フィギュア買おう。クリッカー。ラストオブアスに登場する敵である感染者は謎の寄生菌に寄生され怪物となり果てたアメリカ国民。他の人間に襲いかかり噛みつくことで菌を感染させる、最初はランナーという初期段階の感染者から始まり、次に待ち伏せを好むストーカー、次に体から寄生菌がキノコのように生え始めたクリッカー、最後にキノコが硬い鎧となって攻撃を防ぐブローターというものになり、やがて最後は動かなくなって寄生菌の苗床として胞子を出して感染を広げるようになります。クリッカーは視覚がない代わりに自らの口でカチカチというクリック音を発し、その反響で外敵及び周囲の状況を確認しているため、物音を立てようものならこちらに攻撃をしてきます。極めて凶暴で噛みつき攻撃を食らってしまえば即死。クリッカーに掴まれた時に備えてナイフを持っておくといった準備をしておけば噛みつかれる前に反撃が可能ですが、そうでない場合はその時点でゲームオーバーとなります。のみならず銃および通常攻撃に耐性があり、倒すことに手間がかかる面倒な敵であるため、倒す必要のない場合を除いては即座に立ち除くことが安全。クリッカーはとにかくプレイヤーをイライラさせるキャラクター。このフィギュアは絶対買ったな。レイチェル・ウーズ。レイチェル・ウーズはバイオハザード・リベレーションというゲームに登場するゾンビ。凄惨な死を遂げた FBC のエージェントレイチェル・フォリーがウイルスによってゾンビ化した存在で、つるりとした体はでかく右腕が二手に分かれており、耐久力もさながら攻撃力の高さに加え、太くて発達した舌を頭部から突き出して吸血するというキモい攻撃をするキャラクター。またもっと遊んでー痛いよーと叫ぶことから、ゾンビでありながら痛覚や理性が残っていることが伺えますが、これらの理由としてウイルスの特徴である感染者の脳を破壊する速度が遅いということが原因ではないかと考えられており、このゾンビが言葉を話すことができるのもそれが理由であるとされています。その設定を裏付けるものとして、彼女の残した日記の内容では腕の変貌とともに眼球の一方が失われていることが確認され、吸血のため発達した舌は口ではなく鼻の周りから頭部を割って出現する。言動から痛覚が残っていることを示唆しているなど、まだ完全なウーズと化す過程を立てていない変動の最中、特別人間になった人が脳だけは動いていて痛覚や聴覚があるのにもう生き返ることはないとして安楽死させられるみたいな感じ。こわっ。いかがだったでしょうか。キモいキャラって頭部だけが異常な姿をしているっていうのが結構多いですよね。やっぱり人間っていうことが判別できるのは顔やからなんですかね。まあ、仮に頭部がチッコで体が人間ならそれはチッコなのでしょうか。逆に顔がチッコで体がチッコならそれは人なのでしょうか。誰かわかる人はコメントで教えてくれ。じゃあチャンネル登録、 Twitter、Instagram の登録もお願いします。では次の動画で会いましょう。